ご視聴ありがとうございます。ハレルヤプロスの斉藤智晴です。ハレルヤプロスの井川淑彦です。始まりました、第44回、MTG 対戦バラエティハレルヤコンバット。今日ね、グランプリシドニーが終わって、まあ、すぐっていうタイミングでこれ撮影してるんですけど、ちょっと GP シドニーね、負けちゃったんで、その鬱憤をこの対戦でね、晴らしていこうかなって思ったら、その対戦相手がね、はい、なんとチームメイトだった井川という形でね、シドニーの方は、諸藤さんと、3人で、グランプリシドニーのチームモーダン出てましたと。ね、そのね、諸藤拓磨さんがね、九州のめっちゃ勝ってくれたんだけどね。そう、じゃあ僕らが入らないばっかりで、はい、この場を借りて諸藤拓磨さんにお詫び申し上げたいと思います。申し訳ない、すいませんでした。情けない。ドミナリアでやっぱりこうカードがドンってスタンダードにね、そうですね、増えるから、まあ強いカードというか、うん、派手なカードというか、デッキを組みたくなるカードが多いなっていうのが第一印象ですね。こんだけマジック25年続いてて、すごい存在感高いカードが多いなと思って、これすごいなと思って、まあね、縦長のカードとかね。あ、英雄タンでしたね。英雄タン、そう。あと、トリプルシンボル、そうですね。今回ね、レジェンダリークリーチャーもね、たくさん多くてね、そのクリーチャーたちがどう活躍していくのかもね、楽しみの一つですね。ね、カードデザインが変わったんだよね。そうですね。これ分かりやすくていいね。上にこんなやつだよね。初心者に優しい、素晴らしい変更だと思います。ドミナリアね。うん。どうなるだろうね、スタンダードね。結構読んで、なんかこれなんかできそうだけど、パッとはわかんないな、みたいなカード多いんだよね。そうですね、なんか一回使ってみないと進化が発揮がわからないみたいな。結構楽しみ、いろんなデッキ組んでね。そうですね。今放送、これされてる日が発売日。はい。で、ちょっと前にね、ハレリアウェイファインダーでまたたくさんサンプルデッキ上げさせてもらった後の公開になるんですけども、今日はね。そうですね、今回そのウェイファインダーのデッキを実際に回してみようという。はいですね、はい、撮影時はまだ発売前なので、今回も新カードはコピー、はい、コピーだね。はい、プレイングのね、スコアとかもね、はい、お手柔らかにお願いします。お手柔らかに、はい、はい、じゃあ、いっちゃいますか。はい、やってみましょう、はい、よろしくお願いします。はい、じゃあ出ました。はい、10、10、7、5。はい、お願いします。お願いします。お、弱い、マリガン。マリガン、お、いい、キープ。新セットのかけらもないですが、普通のハンドなので、まあキープしましょう。はい、スカイは上か。はい、お願いします。お願いします。あ、ノアル、帰ってきた、帰ってきた。ふぅ、あり除去レヌーパピン、イラストはだいぶ勇ましくなってる。そうですね。ドロ、お、サマナということは新しいレア、いい、タンピオン、強のチャンピオン。え、めちゃくちゃ、まあ、2位以下によってはブロックされない、チャンプされないよっていうぐらいのね、もうね。あれですね、超モノソクターめっちゃ強くなりましたね。強くなった、ね、白、緑、赤使って5、4だけだったのに。終わりです。くぅ、この乱暴だね、スタンダードっぽくない。モダンでも状況が一旦遅れたせいで、モダンでも通用できる、スタンダードになった。終わり、取ろう、アタック5点。はい、15です。さらにロナス、はい、やば、とんでもない。次10点、すごいな。よいしょ、はい、これはニコルとニコルウォーラスと青赤ホストランドを捨てて終わりです。ドロー、ドロー、さすがにチャンプしたな。あ、チャンプできない、こっち、チャンプできない。じゃあこっちか、こっちか。ドドーン、チョップ、5点、これ10しかないもん、相手レインザ、はい、3件2回、1回目ラノアールもういらない、3件2回目。あー、4-3になっちゃった。ラプター4-3になっちゃった。終わりです。くー、なんだろう、くっそー、コロビー打つしかないの。チャンドラでこいつを焼くが、キラーン、潜在的、むちゃくちゃぶんまり
終わりです。ネクスターン16点。16点。ローしてアタックでロナスでパンプ。16点。16点。頑張りました。ありがとうございました。すごい。ストンピーの貴公子。お、いいハンドです。こんな感じで、まあ、これからこれのラインがね、しっかりできてるんでキープしましょう。まあ、やります。パップインマス。これ大事。パップインマスにならなきゃいけないな。はい。ドロー。森からラノアール。はい。終わり。ドロー。はい。なんか森からラノアール出すと満足しちゃう感じ。ゲーム勝たなくてもいいやみたいな、なんか嬉しい。嬉しいですよ。俺だってマジック始めてなんか1年後とかに同じことやってたもんね。ストンピー。ストンピー。分回り。お、もしかして5秒。再びの分回り。今引いた。え、やばい。強いなこのカード。シュッシュッシュ。じゃあ、なんか連打する可能性を考えて。難しそう。ニコロ落ちた。ニコロ落ちた。陽警戒、陽警戒状態だ。ドロー。はい。ちょ、相手のマグマスプレー、うちはスレをケアして先に出して、はい、去年15。はい。なんだろう。まあ、さすがにいいと落とすか。いや、すごい。はい。で、まあ、これは落とされますよと。そしたら、ラノアールチャンドラ殴ってこれ、そうですね。よし。もう一回。はい。はい、やば。手やな、こいつ。あとは、もう破滅の時打たれないお祈り。今、イカワ君の動きが一瞬止まったんだけど、はい、オアシスで足りてんじゃん。はい、そう、だから、いや、ブロック、いや、マスブロかなと思って。ねえ。強いな。ミノタン強いな。初心者の方にもおすすめかもね、これね。スピードも、カードアドバンテージも、授業もあるからでしょ。うん。すべてはそのままで。墓地対策もあるし。確かに。こっちで。しかも、さっきはなかったけど。はい。タツク。じゃあ、まあ、シャンプーするしかない。はい、7です。これ、シャンプーすると月光でドローでしたから、こっちは。あ、そっち。あ、よいよいのか。失礼して、じゃあ、今、8点。さあ。終わりです。さあ、しかし、こっから、2体さばけるけど、ランド引かれたら負けか。すごっ。バラルから、うん、じゃじゃじゃーん。お、ヨーグモスのフギットエアン。ソーサリー。伝説のクリーチャーいないと唱えられないよ。いますほら、ラクター 4-5 を殺して、うん、まあ、ニコルかな。金殺して、スッスッ。高いか、ニコル。はい。で、ナデン。これドローできちゃうよ。できちゃうよ。いい。いいよ。ドロー。はい。はい。はい。いいか。お、耐えた、耐えた。さあ、1点。危なかった。あれがね、行ったのも早かったのも負けてたけど。これ意味わかんないね、これね。すべての能力がゲームエンド級なんだけど、相手がどのように間違えて起動したら負けるな。でもライフ3なんで、何かあると結構きつくなる。もしかしたら、もしかしたら、ゲットしたら、クリーチャー出して動するしかないな。そうですね。クリーチャー。はい、手札に入った。手札に入った。レンザはい負け負けはいラノアールいらない。おいはいラノタップドロー。2枚目じゃあ今日チャンドラ感じ悪いね。ズブブーン。これ伝説のソサリだから、はい、このゲーム1回打ったからもう伝説だから。そんなことはないんですよね。何回乗せた。何回乗せた。これで帰ってきて今マジで楽しいですか。楽しいです。最高です。でしょうね。ニコルチャンドラだからね。でしょうね。じゃあそっちのラブレリー追放するか。はい、はい、土地でないカードが追放されるのでプラス2です。土地でない。くっ、外れ。お、弱い弱い弱す弱す。4から1で、はい、まあ、出たばかりですか。ありがとうございました。
どうすんのこれ。ロマンス能力起動できないから。最後メインメインサービスか。はい。はい。スプレー。そうそう、スプレー引くかもしれないから。そこ。ロマンスが外れだったかな。おーおーおお、なんだ。すげえ、最後まで。マジックザギザリング。登場しないとく、はい、ジャイグロからの。え、カット。ドラン。マジか。To you。負けました。ありがとうございました。泣きの1回、泣きの1回。はい、オッケー。お願いします。お願いします。すごい地味ですけど、まあやりそうですね。贅沢ある意味、ある意味果てだ。まあやります、やります。はい、行きます。はい、終わり。普通の周りはしやすい。終わり終わり。痛いな、森がないとはまさか。二度ターンで森がないと。珍しいっすね。お、これで3ターン目に防御が出てこない。そうなんだよな、これ弱点だよ。弱点でもあります。お、いらなそう。お、いらない。終わり。なんだ、森が欲しいよ。青赤ホストランドから、まあ、基地の勇者でお茶を濁して、はい、ニコルゴーラスと、完成か。終わってないな。じゃあ、ち。はい。OK。ペラ、めくれねえ。色がない。チャンピオンです。ファンタっぽいんだよな、ファンタっぽい。カーン、じゃじゃーん。じゃあ、プラスです。ペラ、ペラ。はい、好きな方をこちらの手札に入れてください。こっち。はい。で、これがこんな感じかな。終わり。カーンに殴ります。はい、じゃあ1体ブロック。助けます。はい、じゃあ3、5個減って。17。3。終わり。はい。何もできないよ。うん、まあとりあえずブラッシュしようかな。シュッシュ。はい、しゃべります。あとですね。はい、デデュン。こういうのは一貫性を持った方がちょっとお安い。そうですね。チャンピオンこっちにいるからね、どっちも強いっていうね。シュッ。はい、終わり。そろ森じゃない。困るな、このジャジャウマだね。ジャジャウマですね。はい、15。めっちゃ苦しい。はい、いらな、いらないか。あ、まあ、はい、いらねー、いらねー、でねー。終わり。はい、なった。大好きな人ですか。はい、いらんね、いらんね。このカードちょっと強すぎるような基地の勇者ね。そうですね、もういつ引いても嬉しいですからね。いいか、こういうか。軍略と軍略と島を捨てて、コロス、はい、普通だろ。とってもきついです。ワンディスカードで、ランドセットしてマイナスして、で、マイナス1か。軽っ。じゃあこのマグマスプーキーもらいます。今のうちじゃ勝った方。はい、はい、終わり。カーン硬いですよね。硬い。硬かったもんね、昔もね。5マナ、4-4でタフネス8とかになってたよね。このカーンすごいな、めちゃくちゃ強いな。タック、カーンに両方。まあ、まあジャイグルを使ってもらいますか。ないです、ないです。素直、はい、このまま素直で交換。はい、我慢の砂漠。はい、さよなら。終わり。はい、チャンピオンが強すぎる、基地の勇者が。4。はい、ペラペラ。はい、こっち、はい、どっちも選んだ。ただのこっち。はい、こっち。ニコルボラース、負けました。よっしゃー、勝った。そっちのチャンピオンはめっちゃ出るのに、こっちのチャンピオンは全然出ない。そっちのチャンピオン。というわけでお送りしました、ハレルヤコンバット、いかがだったでしょうか。みどみどみどの 5-4? 鉄4チャンピオン強かったですね。チャンピオンね、強いね、あれね。めちゃくちゃ強いですね。なんか、いいのって感じだもんね。ほんと、ミドタンでしか使えないとはいえ、今後のスタンダードのかなりエース級のクリーチャーとしてね、活躍しそうですよね。なんかね、単色のね、その強いカードっていうのもね、新しいユーザーに優しかったりするし。森20枚とかでいいですもんね、その特殊系ぐちゃぐちゃしなくていいから。
デッキも組みやすくてシンプルだし、うん、結構20年間マジックやってても単色の方が好きなんだけど確かに斉藤さんかなり単色のイメージありますね。カーンについてはどうですか、出されてみて。カーンはもうね、単色どころがね、うん、無色ですね。無色だからね、自由性すごくて、うん、自由性ないのにあんな強くていいのかなっていう。まあね、どっちかっていうと逆にアグロじゃなくて中速から低速向きのカードだと思うけど、うん、もしかしたら今ミロタンのサイドボードみたいにそのコントロールに対してそうだね、そうだね、その強いプレゼン効果が今ないから、うん、逆にミロタンがカーン使うとかもありえますよね。全然手札が好きながらカーンのネットをね、無限供給しながらね、はい、コントロールとか、まあそのね、アグロのサイドボードとかに今後もかなり注目できるカードかなと思いますですね。はい、うん、今週と先週で、うん、まあ、いくつか新しいカードを使った対戦をお見せしたんですけど、はい、そのまだまだこう魅力的なカード、面白いカードがたくさんあるんで、いろいろ皆さんもね、使ってみてください。はい、そのための大会が4月29日、はい、環境偉人戦、ドミナリア環境偉人戦がありますと。あ、そうだ、前回トーナメントセンターだけだった環境偉人戦が、はい、いろんなところでやってくれやってくれって、そうですね、おっしゃっていただいて、ご好評につき今回からね、はい、アレリア全店で開催されます。はい、参加費は5000円、ただし参加すると5000ポイントもらえるということで、実質無料超出得イベントという形なんです。まあ、ドミナリアのシングルとかね、パックとかそのまますぐ使っちゃってもらえるポイントなんで、実質無料で商品も結構豪華にね開催されますんで、はい、ぜひ新しいカードね、そうですね、新セットをお楽しみいただければと思います。使ってみてください。はい、よろしくお願いします。お願いします。はい、そして現在マスターズ25がワンボックス当たるキャンペーンも行っております。わー、詳しくはですね、カネリアコンバットの第41回の動画をご覧ください。はい、はい、締め切りの方もですね、だいぶ近くなってきておりますので、ぜひぜひ、たくさんのご応募をお待ちしております。はい、では今回はここまでということで、ご視聴ありがとうございました。はい、ありがとうございました。